大右衛門よとおとしめす神我はこれ川ヶ原におき申してはいざなぎいざぬことを父が戻してやおう第一番に関の静まりますは天照大昼寝口の御事ただ二番に関の静まりますは月読み姫の御事まで第三番に生まれし格有津佐野の御事とはその袖頭がことにてそうろう俺は父母、いざなぎいなる御事の仰せには、姉君大御神津久代姫の御事には、高間ヶ原にありて、昼と夜とを明かして、下界を出し詰めた者にそれがしには、下界に下りてあけば沈めよとの仰せなれば我れ男と生まれし甲斐もなく、返せ返す木限にて候残念にて候あれば姉の口子も出来上げなんとか叫びまし生々しき日焼けが姉君大御神に見舞いをわししかば姉君には貝を持って身を痛まし柔らかな打ち受けさせたまえば姉君ことごとくお怒りになり一輪が一輪を伴いて天の世に閉じ込まさせたまえば世は一点のどこやめとなり我やおのつの神々よりお怒りを受け力の軌道を仰せつけられ遠く根の国、この国にも流されるもしてそうろう。長田流さんが取り黒なぎさをさすらえ運ぶに任せ、取り付いたるはこれなるは恩衆は感動のこもり、野川の子は北陸も覚えてそうろう。我ふと川も見るならば、川上より橋一前流れ黒の乱れ、さすが